の練習場がいまだに生きてます。それが真横横浜 DeNA ベイスターズの練習場として、そんな眩しい中練習場なんて見せんなよっていう方いると思うんですが、これ空港巡りで一番大事な施設、全く関係ないと思ってるでしょ。それが皆さんご存知の通り、僕は大のベイスターズファンですので、この施設を紹介すべく今の仕事をしてるわけですよ。ぜひとも応援しているチームがいないという方にはお力添えいただくとして、日本シリーズどうなることやらというところですね。ではそのベイスターズの練習場の手前にも2隻船がついてはいるのですが、先を急ぐとしましょう。1隻奥から作業船が出てまいりました。僕らは勘違いされがちですが、民間企業で運営を行ってますのでね、海上自衛隊の出入港を妨げないように一生懸命やらせてもらってます。今右手前方からは作業船が来てるということで、船長が邪魔をしないように今慎重に舵を取っているところ。すると右側をご覧いただきたい、皆さんの今真横ですよ。真横に一隻遠州っていうのいませんか。側面に遠州って書いてあるやつ、これが多用途支援艦の遠州と言いまして、こんなにちっちゃいのですごい馬力があって、だいたいイージス艦ぐらいのサイズだったら3隻まとめて引っ張りながら進んじゃいますからね。これが要するに船の大きさと馬力は比例しないということです。これ馬力っていうのはもうエンジンの大きさで決まっちゃうので、これだけ船体小さくてもものすごくエンジン積んでるんですね。なので力持ちだから多くの船を曳航することができるんですよ。そしてその遠州の少し前、右手前方から152番護衛艦山切という船の姿も見えてまいりました。女性の皆さん多いんでね、この山切去年まで、昨年まで女性艦長だったんですよ。でその女性艦長は今年変わっちゃったんですけれども、その方すごくて、防衛大学校って聞いたことありますか。あそこの女性の1期生なんですよ。でそのまま卒業して海にで昨年までこの船の艦長を務められてた。今はっていうともっと上の位に行っちゃったんで、今陸上勤に変わったんですよ。そんな女性の方は舵を取っていた山切り、ただ今日は今男の艦長なんですけど、男性艦長でいないみたいなんですね。これどうやってわかるかっていうと、マストに上がる旗でね、わかるんですよ。山切りに三角形の旗上がってます。わかりますか。白と青と白の、まあ、ストライプのね、三角形の旗が上がるよと。あの旗のなす意味は、この船には艦長が今いないっていうことなんですよ。ですから今日基本右側の船ほとんど艦長いないですね。みんなこの旗が上げられていると。艦長は忙しいですよ。入港してきたら今度はいろいろな書類等を使わなきゃいけないので、船の中には入れないんですよ。まあ、ここから近くにあります事務施設に行きまして、そういった処理を行わなければならない。その教えだ。そんな、山切という一時ね、時の船となった船の紹介をしながら、次はその隣に行きますか。過去は116番の護衛艦テルズキという船が見えてきました。テルズキは今より数えおよそ3週間ほど前、海外から戻ってきたばっかり。これが今の BKO です。ソマリア沖海賊対策というやつから戻ってきたんですよ。今年の春に出航して、大体半年スパンで交代なので、で3週間前に今帰ってきたよと。まあ、無事に戻ってくることはできて何よりという話ですけれどもね、いまだにこういった海外派遣続いてますからね、50年間ぐらいずっとソマリアに船を出していると。でその山切と照月の隣に、今日は面白いんですけど、右真横、ここにも潜水艦が入ってたんですね。でこれもまた後ろ向きからご覧いただける形とはなるのですが、大きさはさっき言った通りですよ。ジャンボジェット機の本体も大体同じぐらいなんですよ。で中の構造が、日本はほとんどが3階建てにするんですね。3階建てとは言いましても、内閣と外閣っていって、居住区域スペースすっごい狭いです。潜水艦潜るとき自分の体にわざと海水入れて重たくしないといけないので、居住区っていうのは要は内側の小さい丸い中に作らなきゃいけない。まあ、そのため天井までの高さも170センチぐらいしかないんですね。非常に狭い空間で乗り組みは任務を行います。で皆さん結構今勘違いしてて、あ、私たちに手を振ってくれてるって振り返してましたけど、全然違いますからね。どこに手を振ってるかというと、こっち南手前方、今出航中のこの船、カナダ海軍の潜水艦に手を振ってたっていうことですよ。まあ非常にプラス思考の方が多いようでしてね、私たちに振ってるのはキャーなんて言っておりましたけれども、違います。
ますよ。今この左側のカナダ海軍の出航を見送ってるということだから、ヘじゃなくて帽子を振ってたでしょ。帽子を振るっていうのは最上級の挨拶ですから、オーフレーという例がかからないとやらないですよ。でそれをやって今カナダ海軍見送ってるよという状態なんですね。いや珍しかったですよ、なかなか見れないですね。韓国海軍の潜水艦出航していきました。そして右真横にはこんなにも近い位置に177番の日本が誇るイージス艦アタゴの姿をご覧いただきながら、まあ、ちょっと忙しい中ではありましたけども、あっという間に軍港巡りがぐるっと一周回ってきたんですね。ちなみに鬼会におられた方、また1回目も鼻の利く方はですね、ひょっとしたら今日この港中にカレーの匂いが漂っていたなんて気づいたかもしれません。なんでかというと、毎週金曜日海上自衛隊のお昼は必ずカレーライスだからです。これは曜日感覚を失わないようにするための一番の工夫とされています。中でも船ごとによってカレーの味付けレシピ全然違うんですよ。で今一番美味しいカレー出すって言われてるのが左側の潜水艦なんですね。潜水艦というのは海の中に潜ってしまうと、まあ、大体1ヶ月ぐらいの潜航になりますから、まあ、本当にやること何もないです。ひっそりと生活しますよ。音漏れちゃったら見つかっちゃうのでね。でそこで唯一の楽しみは食事だけということですから、ワンさんと食費は高く設定するんですよ。で腕のいい料理長は潜水艦に必ず行くんですよ。なのでカレーも非常に美味しいものが出ると思います。皆さんも一度食べてみたいでしょう。潜水艦のカレーすっごい美味しいそうですよ。ただ方法は1個だけ。頑張って勉強して上司にしごかれながら海上自衛隊に入隊する方がありませんよと、無理に決まってんだろうなんていう声がよく上がるので、最近は便利ですよね。何でもありますから。中でも今日紹介するのはこちらです。缶詰に入っている自衛艦カレーというお土産が今巷で人気になっております。実はこの自衛艦カレー、中に入っているもの